こんにちは、若者着物のヒロです。着物を2部式にリメイクする方法をご説明します。まずは完成形から見てみましょう。このように普通の着物として帯をつけて着ることができます。それでは手順に移りましょう。まずは普通の着物がこのようにあります。これを床に広げて内側に線を引いていきます。これから上半分と下半分に分けてハサミで裁断していきます。切っていきますね。でそのための線を引いていくんですが、裾から95センチのラインに線を引きます。ここにハサミを後ほど入れることになります。で、さらに裾から93センチちょっと下のラインに線を引きます。ここは後ほどパッタンと折り返して、三つ折りなどで縫い代の処理をしていきます。で、さらに上半身ですけれども、裾から 109.5 センチのラインに線を引きます。このように数字が95とか109とか言っているのは、あくまでなんとなくどの着物でもどの人でも、どの身長でも対応できるような数字を当てはめてみただけでして、もし正確に取りたい方については、実際に着物を着てその折り目に洗濯バサミなどをつけて覚えておいて、そこに線を引いていくと良いでしょう。さて、この右側にある斜めという部分ですが、左身ごろの前部分については、おはしょりを、長めに取るためにこのように斜めに、おはしょりの処理を行います。これを斜めにしなかった悪い例をまず見てみましょう。こちらが、おはしょりがまっすぐな例です。これを着るとどうなるかというと、このように、おはしょりの左前がずり上がってしまうんです。そうすると、襟の抜き具合によるんですけれども、全然おはしょりが足りないという状態になります。なので、このように、こちらが正しい例ですが、おはしょりを左側だけ長く取っておきます。これにより普通の着物として着ることができます。あと注意しておきたいのは、襟は切らないということです。襟はほどいて、端の部分だけほどいて、上半身にくっつけたまま裁断します。下半分については襟はなしで裁断します。こちらが下半分で裁断した後の姿です。上の端はすでに縫い代処理してあります。三つ折りなどしてミシンで直線縫いです。ここの縫い目は見えてしまって大丈夫です。表側の縫い目は後で着た時に見えてこないです。左右の紐ですが、腰紐を半分に切って、それを左右にちょんちょんと縫い付けておきましょう。そしてこちらは表から見たところです。縫い目はやはり縫い代処理したところは見えてしまうんですが、後で着た時は見えないので気にしなくて大丈夫です。そしてこちらは腰紐をつけて着たところです。これで下半身は完成です。では次に上半身ですが、上半分と下半分に裁断した後で、左の脇の下の部分はほどいておきましょう。それにより左の前の身頃は、斜めにおはしょりを処理することができます。そして縫い方ですが、ミシンではなくて手縫いでくけます。ミシンだと縫い目が表に出てしまうので、一つ一つ、一針一針くけていきましょう。これで上半身も完成になります。あとちなみにですが、もし襦袢さえも着るのは面倒くさいという人向けに、伊達襟にはなってしまうんですが、このように、白い布をパッタンと半分に折って縫い付けておくことで、伊達襟のような形で襟を、見せることができます。さて、昨今では古い着物が多く出回っていまして、もう捨てられそうな勢いで着物の価格がすごく下がっています。こういったものを気軽に使って、せめて2部式でもですね、気軽に着て着物生活をみんなで楽しんでいけるといいですね。それではまた。